髪の毛を何本か抜いて、抜いた髪の根元の方をよく見てみると、一部の髪に透明なゼリーのようなものが毛髪の端を包み込んでいるのがわかります。触ってみると簡単に髪の毛から剥がせますが、この正体は何でしょうか？これの正体はヘアキャストと言います。髪の毛を抜いた時に見られる理由を理解するには、毛髪の発生過程を調べるのが良いと考えられ、その過程を調べながら毛髪に関連する疑問も一緒に解決してみようと思います。毛髪は成長期と退行期、休止期の3段階の周期を持ちます。成長期では毛根にある細胞が活発に分裂して毛髪が伸び、退行期では毛根が表皮の近くまで徐々に上がってきます。そして休止期からは毛髪が抜け、その下では再び毛キューブが毛乳頭と結合して新しい毛髪を生成します。毛髪の発生過程を簡単に調べてみましたが、毛に関する疑問の一つが眉毛がなぜ伸びにくいのかというものです。これに対してお答えすると、眉毛の成長期が短いからです。また年を取るにつれて白髪に変わる理由は、成長期で生成するメラニン色素の減少によるものです。最後に解決する疑問は、髪の毛を剃ると毛が太くなるのかというものですが、毛根を抜かない限り髪には特別な変化はありません。これは最初に髪の太い断面が見えるので、そのように感じるだけです。ここまでで簡単な疑問を解決し、毛髪の発生過程も理解できたはずですので、次に毛髪の構造を理解する必要があります。先の説明で毛髪、毛包、毛球、毛根、毛管など似たような用語がたくさん出てきて混乱したかもしれません。これらを明確に区別できれば、今回のテーマの疑問も解決できます。まず毛髪は毛包から始まります。毛包は毛髪を作る皮膚器官で、表皮が皮下組織に入り込んで作られます。そして毛根は肌の中にある毛髪で、皮膚の外に出た毛髪は毛管と言います。毛包は毛根を全体的に包み込んで保護する役割を果たします。そして毛包の下の部分を毛球が覆っており、毛球の外側に毛乳頭が存在します。毛乳頭には多くの血管が分布していて、新しい細胞を形成するための栄養分を供給し、毛乳頭が覆っている毛母細胞が毛乳頭から栄養分を受けて、熱心に細胞を分裂させて毛髪を成長させます。ここまで名称を区別してみました。さらに毛包の一部である内毛根鞘と外毛根鞘についても知る必要があります。毛包の内側を内毛根鞘と言い、外側を外毛根鞘と言って、これらは毛球の近くで細胞分裂により作られ、毛髪が成長するときに一緒に上がってきます。毛髪表層の細胞が完全に角質をなす角質化現象が起き、休止期になるまで毛根と共に上がるのを助けますが、毛髪が表皮まで移動して脱落すると、毛根鞘はフケとなって頭皮から落ちます。ところで毛髪が完全に角質化して脱落する前に人為的に髪の毛を抜いたらどうなるでしょうか？答えは成長中の状態のまま抜けます。つまり透明な物質の正体は内毛根鞘、外毛根鞘の一部であり、まだフケとして落ちる前だったので毛髪が成長中だったという意味です。このような理由で自然に脱落した毛髪には透明な物質が見られず、自然に脱落した毛髪は休止期が過ぎているため、毛根が萎縮して根が固くもありません。そして髪の毛を抜くと、その後髪が伸びないのか気になりますが、実際には伸びます。ただし習慣的に毛を抜くと毛包に損傷が生じて伸びないこともあります。疑問は解決されましたか？